渡辺翔太&森本慎太郎、堂本光一からの楽屋のれん、間に合うメンバーカラーに感激。スノーマンの渡辺翔太、ストーンズの森本慎太郎が9日、東京、帝国劇場で上演される舞台、ドリームボーイズ、初日開幕記念会見に登壇した。制作発表時に、演出の堂本光一に向け、楽屋のれん、大ねだりした2人だが無事に初日に間に合ったことを明かした。今作は2004年1月の滝沢襲名主演による初演以来、若々しく、パフォーマンス力を備えた20代のタレントによって、大切に演じ継がれてきた。2019年からは光一が演出に参加、現、帝国劇場最後の公演となる、初演以来、20周年にあたる今作で、公演回数は750回を超える見込みとなる。2025年2月に建て替えのため一時休館を控える現、帝国劇場最後の上演となる。これまで楽のれんを持っていなかったという渡辺は、今から言われても間に合わないよ、と言われたんですけど、しっかり初日を迎える前にいただいて。かっこいい先輩だなと感激。森本も、色がすごく綺麗です。